願っております。そして中国の脅威の2番目のポイントは何かというと、最終的な権限は軍が持っているということであります。この中国の軍は国の軍ではありません。人民解放軍という名前でありますけれども、中国共産党人民解放軍であり、党の軍であります。そして人民解放軍の軍であります。そして2020年までに大統領選までを